シベリウスを Mac にインストールする方法を紹介します。アビットアカウントからインストーラーをダウンロードした後、シベリウスの DMG ファイルをダブルクリックします。表示された画面でインストールシベリウスをクリックします。画面の指示に従ってインストールを続行します。インストールが完了するとデスクトップまたはドックにシベリウスのアイコンが表示されます。アビットリンクでシベリウスをアクティベートしてアプリケーションを起動します。